最近どうやらこの世界にとんでもない悪が出てきてるらしい。それが左からシュート、カザネ、リモコン、いやインクのメンバーじゃねえか。ということで今回は悪魔の実を追加したので、まあ、より強い悪魔の実を探してでね、この3人を目標でね倒していきたいと思います。にしてもちょっと待って、とんでもない懸賞金だな。一人倒しただけでも一生暮らせるぐらいあるぞ。さあということで今回この金の宝箱から出た悪魔の実でサバイバルやっていこうかなってことで、まずなんだこれ、2級の実で、この悪魔の実を食べることで能力を使えるようになると。左下が技目になるんだけど、このパッド砲がこの2級の実の能力だね。まあ、まずじゃあパッド砲、なんだ待って、えい、強いや、これが悪魔の実なんだよね。まあ、この2級の実はこうやって肉球で弾き出す能力だね。で、敵を倒すと、はい、こんな感じで経験値を得たって書いてあるんだけど、ここにある経験値だね。で、これをどんどん集めることで、まあ、身体能力だったり、あと新しい技を覚えたりもします。なんでまあこれでね、どんどん強い敵を倒して強い技をね覚えていこうかな。で、悪魔の実の能力者は水に弱いから、これね、もうほぼ入ったら死だと思った方がいいね。あ、ゴーレムいるね、くらえ。まあ、悪魔の実にも種類がたくさんあって、ロギア系とかだったら、まあ、ゴーレムの攻撃とか効かないんだけどね。2級の実は、まあ、パラミシア系ってやつだね。いけ、よーし、おー、101経験値。いや、ゴーレムすごいなこれ。で、ここにあるのはなんか海軍基地みたいなやつかな。で、ここにね、ある樽とかにね、食べ物がめちゃくちゃ入ってんだよね。あと、まあ、剣もあるんで、じゃあちょっと鉄の剣もらってくか。そして、これでもう、食料には困らないね。あと、こんな感じで、剣を持つことで、また違った技を放つこともできるんだよね。まあ、今は横切りと、まあ、縦切りしかないけど、まあ、これも、さらにいろんな技を覚えられます。あ、海賊とかもいるね。こういう海賊は、結構経験値ゲットできるんだよね。だからね、この能力とかうまく使って、よしよし、5経験値か。まあ、でも、そんなにこいつらは、うまくないな。はい。あ、ブチだ、ブチ。こいつはね、あんま強くないはず。まあ、今、ちょうど、行っていいかもしんない。こんなところで、つまずいてられない。はい。あ、17ね。エース!待って。やばい。2級の実の能力者、バーソロミュークマいるんだけど。なになになに、怖っ。まあ、ここら辺には、やべ、クロコダイルいた。やばい、やられる。危ねえ。まあ、普通にね、めちゃくちゃ強い奴らいるんだよね。うん、で、こいつらに勝てば経験値たくさんもらえるけど、さすがにまだ無理だな。まあ、だからここら辺をね、まあ、クリーパーとかみたいないつもの敵でね、ちょっと強くなるしかないね、とりあえずは。でも、うん、いや、いつもよりか俺はだいぶ強くなってんだよな、すでに。あ、そしてこんな感じでたまにね、宝箱が落ちるんで、これを開けるとたまに悪魔の実も入ってるから、で、今回それでいろんな能力を使えるようにしよう。やばい。パッド4、シャムじゃん。こいつもね、そんな強くないんだよね。でも待って、負けたら超恥だぞ俺。横切り、よし。うわ、待って、黒じゃん。やべ、キャプテン黒、やばい。さっきのブチとシャムのボスだね。え、待って、さすがに、か、死ぬか。はい、パッド4、パー、いや、意外といけるか。いや、待って、死ぬってこれ。やばい、黒、やー、やばい、エネルさ、そんな、うわー、黒、待って、こいつら戦ってくんねえか。俺ー、あいつらマジで許さねえ。俺が強くなって見返してやる。でもね、結構やっぱここら辺強いな。俺はただただモブを倒したいだけなのに。やばい、やめて。結構ね、こいつらがやり合っても近くにいるとね、経験値もらえたりするんだよね。いいぞ、ナイス。あ、こいつミスターワンか。え、待って、スモーカーもいる。ちょっとお前ら戦ってくんない。出会え。出会わない。お、ゴーレムがまたいるじゃん。いや、ありがたいね、ゴーレムは。もう、またお前か。避けられたね、今。キャプテンクロ倒しつつ、ゴーレムも倒す。あ、待って。あ、戦ってる、こいつら。いけ、どっちか倒れろ。あー、やったー、レベル上がった。そして、待って、クロ倒せるぞ、俺これ。待って、玉寄りしよっかな。いくよ、見せて。あ、やっぱ、すいませんでした。ねえ、目合わせてないから大丈夫なのか。よし。あ、待って、3レベルに上がったことで強パンチを覚えたぞ。強パンチ、
おお、これは能力関係なく普通に強いパンチだ。お、銀だ。銀いけるか。え、待って、意外と銀強いわ。待って、パット砲いいぞいいぞいいぞ。この距離大事。パット砲、あ、なんか経験値手に入ってる。あ、すごい、ルビーがいる。ちょ、待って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 、俺は俺でこいつ倒す。よーし、ちょっとルフィ強っ。4攻ルフィじゃん。で、あ、普通のルフィもね、いるんだよね。ちょ、助けてルフィ、ルフィ。さすがにここら辺のルフィにはまだ勝てないな。いや待って、今爆発結構効いてる。これさ、クリーパーとかを引き寄せて爆発させればいいんじゃない。お、待って、連続パンチと飛び切り覚えたわ。そしてルフィちょっと待ってくれ、話がある。よいしょー、オッケー。で、ちょっと飛び切りしてみるか。飛び切り、おお、結構強い。じゃあ飛び切り、はいはい、よーし、いたー。今の4攻のルフィの方にやられたね。ただ待って、お、ルフィの防具だって。見て、さっきはごめん。ほら、俺もこれでルフィみたいに似合わねえ俺。いて、ああ、ありがとうな。で、銀の宝箱ゲットした。え、ニキニキの実だ。いや、でも今食ってるんだよな。あ、ダイヤ剣やった。待って、モーガンもいるね。ここら辺はでももうね、倒せんじゃない。おー、食らわなかった。まあいいや。あ、普通の剣でもこれね、攻撃力とかも上がってるんだよね。強パンチいいね。で、え、待って、新しい技覚えてる。突っ張りパッド砲だって。これがまあ普通のパッド砲だとして、突っ張りパッド砲、うわー、強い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 。なんか連続技だね、突っ張りパッド砲。あい、強い。え、金の宝箱、これ待って、能力チャンスか。はい、ダイヤ、金塊、ゴロゴロの実。あ、マジか。これちょっと待って、めちゃくちゃ気になるけど、まだ多分2級2級の実の能力があると思うので、もうちょっとこのままでいようか。ルフィだったらさ、ワンチャンもう勝てるんじゃない普通に。おお、ゴム、くれ、スーパーバト、いい感じだけど、あ、クールダウンが長いね。だから、はい、叩いて、横切り、ガー、ギアサードだ、これ、グオブで、突っ張りバットホー、ちっちゃくなってる、ギアサード使った反動で、よーし、ちゃんと倒せたわ。で、ルフィのブーツもゲットした。で、見えな、まあ、あのサンダルみたいなやつか。だけど、まあ、一応防御力は、ちょっとだけどあるね。いや、いいね、俺なんか、結構強くなってきたわ。そしてこれ、絶対洞窟の下で何かが起こってるな。びっくりした、アルビダじゃん、やばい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 。アルビダだったらでもいけるんじゃないかな。もうこの突っ張りパッド砲避けられんよ。いけー。あー、まあもうこいつら弱いな。結構洞窟の中もね、敵いるね。びっくりした、クロ、お前キャプテンクロやってくれたらさっきは。突っ張りパッド砲、めちゃくちゃ強いんだけど、当たればマジで強いね。よし、やったー。まあ、ちなみに今回こんな感じで、まあ、さっきルフィ倒したんで、こういうね、麦わらって進捗だったり、まあ、特定の敵を倒したりするとね、いろいろもらえるんだよね。まあ、でも今回、こいつら倒して、で、まあ、宝箱とかゲットして、うおー、ぶね。はい。で、なんか素材集めるのもいいね。もうだって、結構ダイヤとかもゲットできてるもんね。あ、そして、出たー、たまにいる海賊集団ね。船をなくした海賊たち。いけ、突っ張りパット砲、うわ、気持ちいい、めちゃくちゃ気持ちいいんだけど。ニキニキの実、なかなか、いいな。あ、もう全員倒した。ちなみにこの技の左下に書いてある数字あるじゃん。これはまあ、でかければでかいほど強いんだけど、その分、また使える時間が長いんだよね。で、そしてここ。出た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 。ここね、めちゃくちゃいいんだよ。っていうのも、そうだ、これね、ダイヤ装備あるんだ。だからちょっと、もらってこ、飾られてるから、まあ俺一応海賊だからね。よし、取った。で、この頭は、頭も取れる。はい。OK! いいね。ちょっと、剣は、ここら辺の剣、欲しいけど、どれにしよう。あ、サーベル。まあ、鉄剣と変わらんな。で、トライデントはね、これね、技使えないから、ちょっとダメだね。で、これね、白ひげが使ってるやつ。まあ、村雲霧っていう、まあ、なぎなただね。取れないんだよ、さすがに。え、待って、そうだ、こいつ売ってるよね、確か。え、これめちゃくちゃこの黒刀夜とか欲しくない？あと、グリフォン、シャンクスが使ってるやつだね。エメラルド集めたら、ここら辺、買おう。あ、
待って、そしてここにもあるわ。待って、ダイヤ剣ある。よし、また俺が大強化されたね。まあ、でも今回の賞金首のやつらは、まあ、おそらく何らかの能力を持ってるはずだからね。まあ、俺もそれに負けないぐらいの能力を持ちたいね。なんかそろそろさ、結構強めの敵も倒していきたいな。もうここら辺の敵はね、余裕ないよ。ほら、あ、レベルも9になったね。あ、黒じゃん。もうでも、はい。お、待って来たー。レベル10になったことで、新たな技。ため切りやってみるか。いたー。これがため切り。はい。おお、飛ぶ斬撃を見たことあるか。あ、これあれだね。ゾロのセリフだね。えい。お、強っていうのと、新たに、見聞色の覇気。これは、たまに相手の攻撃を避けられるらしい。っていうのと、2級2級の実の奥義。ウルススショック。これね、めちゃくちゃ大技なんだよね。ちょっとじゃあ、これを使って、ルフィー、こいつ水に溺れてるわ。ああ、これがね、悪魔の実の怖いところだよね。そう、もうマジで無力になるから、あのルフィがこんなになっちゃうんだよ。強パンチ。あ、こいつ、そっか、強パンチ効かないのか、ゴムだから。バットホー、やばい、ギアサード、俺助けてあげたの。絶対許さん。あ、ちっちゃくなってる。よいしょ、オッケー。え、ウルススショック当ててみるか、こいつら二人に。いけ、ウルススショック。これやばい、この位置まずいんじゃない。うわー、えぐ、マジか、とんでもない範囲攻撃。これね、範囲が広いからすごく使いやすいと思うな。エースいる、エースワンチャン。ちょっといくよ、ウルスショック。あ、これあんま遠くに飛ばせないか。いや、いったいったいった。待て、あず、うわー、すごいけどやばいやばい、俺はまだ弱いわ。あー、ごめんなさい。あ、あ、すいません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 。ちょ、調子に乗ってた。ちょ、自分が強くなったと勘違いしてたわ。まだまだでしたね。これさ、とりあえずこれで最初の賞金首のシュート倒せるんじゃない。これ何万ベリー。1、10、100、1000万、10万、100万、1000、5000万ベリー、大金じゃねえか。とんでもねえ仕事だこれ。じゃあシュート、この絵は村か。じゃあ村に行けば現れるのかな。よっしゃ、村に来たところを狙おうか。よし、これで探していくか。待て待て待て、あいつはこの手配書のやつだ。シュート、あー、やばい、村人倒してる。あいつやばい、見つけたぞ。やばいやばい、見つかった。勝負だ、くれ、バットホー。キュンス、避けられた。あー、逃げやしないな、かかってこいや。おらおらおら、あ、まあ、よしよし、あー、水に沈んじゃったね。やばいやばいやばい、あ、何、抜け出してきたのと。飛び切りくっ、いやー、やばすぎ。パト、あれ、あ、どこ行った、あれ、こっちか。よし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 、こっちか。ため切り、回転切り、あー、何、お、俺が覚えてないやつ。やばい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 、連続パンチ、なんだそれ、普通のパンチだ。くっ、いや、強くないか。 いや、だが、はい、よー、回転切り、何、すげえ、総裁された。え、これあれか、 お互いに見聞色の覇気があるから、あんまり、あ、斬撃が当たんねえ。やー、剣投げた、あぶねえ。やばい、全然当たんねえ。や、いや、もう見せるしかないな、俺の能力を知らないだろう。後ろか、ウルスス、はい、ショック、どうだ、お、結構効いてる。いや、ただやばい、お互い、なんかいる、なんかいる、なになに、あ、やばい、こいつ食べ切り、いやだと思った。やばい、回復しろ、結構強いぞ。ウルスショック、どうだ、痛い、くっ、まだ決められねえか、ここだ、痛い、痛い、痛い、よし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 、これで終わらせる。これはまずい、能力差が、待て、黙々の実か、パッと、いい、いずいず、どうだ、やば、なんだそれ、くっ、やべえ、ホワイトランチャーか。ただウルスショック、いい、どうだ、まだか、なんか同じ服の人いる、あーあああ、ちょっと待って、やばすぎー。え、あれ、やばいやばい、水入った、あっぶねー。待って、俺今レベル上がったな、13レベルになった。
シュートはあれだな、そこら辺の海賊にやられた。いやーくそー、いやだけど結構いい戦いしてたな。今倒したことで、あ、俺もあの回転切り覚えたぞ。強これ。ま、実質じゃあ討伐成功だな。さあじゃあシュートをね倒せたってことで、じゃあミーそろそろ変えてこうかな。ピンク色の羊、経験値高そう。そんなことないわ。いやでもこのウルススショックちょっとマジで強すぎたな。あー、いやーでも変えるか。実ゴロゴロの実食べます。今本来だったら悪魔の実2つ食べたらねやられちゃうんだけど、まあ、今回はこれで変えられるようにしよう。びっくりした。これはゴロゴロの実って言って、まあ、雷を操れる悪魔の実だね。でまあ能力が神の裁き、まあ、これねエルトールって読むんだけど、これまたやばいんだよね。いきます、エルトール。じゃあやばい、やばー、やぐ強すぎるな。これ攻撃力半端ないぞ。そして放電、あーもう、あ全然違うねやっぱ能力。あでも今はその2つしか覚えてないね。まあでもこのままどんどんレベル上げていこうか。あちなみにゴロゴロの実はロギア系なんで、なんとこんな感じで空も飛べるし、待ってロジャーいる、待って危ねえ、ちょっとだけ空を飛べるし殴りとかね効かないはず。ほら見て、だからもうブチとかは俺を倒せない。連続パンチ、おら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 、よいしょ、いいね。あルフィいるね。あ2年後倒せるかな。まずじゃあエルトール、あギリ届いてねえか。いやちげえ、効かねえ、ゴムだから。あぶねえ、喧嘩打っちゃいけない相手だ。あ黒いるね。まあうん、えいや一発なんだよね。あそして来た、武装色の覇気。まあ、この武装色の覇気ってやつがあれば、まあ、ロギア系の能力者にこの殴りが効かないって言ったじゃん、なんと効くようになります。だからもうめちゃくちゃ成長できたね。そして待って、技を覚えたね。これねあのママラガンっていう技で、とんでもない技かも。いきます、いけ、すごいすごいすごい、周りにめちゃくちゃ雷降ってる。これ何回もしかもさ、ほら撃てるね。でこうやってクールダウンが終わったらまた撃てばいい。いやこれめちゃくちゃ強いぞ。またらちょっと当たりにくいかもね。やばいやばいやばい、なんかめちゃくちゃやばい。ウルスショックじゃないそれ。あー飛んできてる、俺その技知ってるもん。あー危ねー、えこれバーソルミュークマいけるか、ワンチャンいけるかもしんない。俺は元2級2級の身の能力者だからね。よし行くぞエルトール。あでもあじわじわ効いてる、結構効いてる。やばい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 、あーウルスショック、あーそんな感じなんだね。あてかこの放電にも名前あるんだ、バーリーだって。あこれ敵一体めがけて放つ技だね。待って、ウルスショックだってそれ。あっぶねー、いやでもやっぱ敵と戦うにはかなり強い能力だこれ。いけバーリー、これが一番強い、きたー。そして今バーソロミュークマは桜花七部会だったんで、この桜花七部会の海賊に勝利するって称号ゲットしたね。いやだいぶレベル上がったな。でか、いやでもついに名前がある敵を倒せたね。いやそれだけやっぱゴロゴロの実が強い。海賊どもがいるね。いけバーリー、強っ。そんな範囲広かったんだ。えあネザライトを宝箱からゲットできた。そしてまあだいぶ強くなったね。あルフィ、もう普通のルフィは余裕だね。え、でこれは、あっぶね、待って、もう、俺でも、雷だから、ちょっと、剣で戦うしかないんだよね。くらえ、よーし、ルフィ倒したね。さ、待って、エースが来た。待って、え、メラメラのみゲットした、今。ちょっと、じゃあ、先にエース倒してみる。はい。バーリー。あ、全然、いや、食らわんな。え、でも、いや、繰り返していけばいけるかもしんない、もしかしたら。ちょっと、メラメラのみは、俺のものだ。いやこれね意外といけるぞ。もうあとはゴリ押しするだけだ。くらえ、これで、おお勝った。マジ、一気に2レベル上がった。いやこれねマジで、いやまたエースとサボ、またエースはずるいって。いやこれでもだいぶ、もう剣でモーガン一発じゃん。いやちょっと強くなりすぎたか。あ待って、クロコダイルがいる。ただこいつに勝ったら本当にもう俺は強くなってるぞ。いや強っ、バーリー、覇王色の覇気ゲットした。
やっぱ俺王の素質あったよな。え、もう一体いる。エルトール、どうだ、力比べ。もうもはやいい経験値稼ぎよ。あ、ダスボーネスミスターワンじゃん。うん、いやもう素手で倒せるんだわ。で、はい、え、待って、ゴムゴムの実もゲットした。今、うわー、これ2つとも使いてー。いやもうね、ゴロゴロの実はね、あー、これもうエネル倒したらもう終わりでしょ。あ、ゴロゴロの実の能力者に効くんだ。あ、やった、倒した。いやもうこれなんかもうゴロゴロの実クリアまであるな。え、待って、エンチャント筋肉が出てきたんだけど。ラッキー。まあなんでこれで、まあじゃあ次は風音だな。これが手配書だな。でここネザーだな、まあ、ってことは、まあ、ネザーに行ったら会えるっぽいな。まあダイヤもたくさんあるし、まあ、これでネザー行ってみるか。あ、ありえない場所にマグマだまりあるわ。じゃあ海軍基地の横でネザーゲート作るか。よいしょ、オッケー。これでメラメラの実食べますか。いただきます。はい、これで、おお、え、めちゃくちゃ技あるな。一つ目カゲロウ、あー、ダッシュ攻撃ね。そしてみんな大好き飛剣、飛剣強いな。そして飛眼、あー、打ちやすい。そして宴会火柱、おー、かっこいいわ、メラメラの実やっぱ。いや、今はこれしか使えないけど、いや、あのね、俺は知ってる。メラメラの実にはまだ技があること。ってことで、まあ、とりあえず、飛眼とかで撃って、あ、キーつかないか。飛剣、わー、ついた。とりあえずこれでネザーついたぞ。いないなあ。あ、要塞あるわ。でもメラメラの実だから、マグマ効かなくてよかった。待って、いるな。もしかしてあいつ、この手配書に書いてある風音だな。おお、よく来たな。なんだ、何の能力者だ。俺は砂砂の実の能力者。完全になりきってる。暗い、ひけーん、覇王色の覇気。何、いや、だが同じぐらいだから大丈夫か。悲願、よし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 。熱い。熱いと砂に火が効くんだな。宴会火柱、何、いや、でも全然大丈夫だ、まだサーブルス。あー、来た、それ、やばい、落ちる。あー、危険。当たらん。当たんない。グランドセッカー、なん、やー、大技、あぶねえ、危な。いや、すげえ、周りがネザーなのに砂漠化してる。危険。うわ、な、危ねえ。避けられた。ホルモン。あ、まずい。使い慣れてやがる。回転切り。いや、避けられた。サーブルス。やばい、来た。だが、対策済みだ。お、悲願。やばい。あ、倒したー。でもメラメラの実とネザーの相性が良かったな。さあ、無事、この、風音を倒すことができたということで、まあ、残りは一人だね。まあ、ただまだね、このメラメラの実の能力を解放しきれてないので、もっとレベル上げたいな。そしてもう覇王色の覇気とかがあるから、これね、なんとそこら辺の弱い敵だったらこれだけで倒せます。あ、もうモーガンとかもさ、えい、ほら、もう、あ、最初の方ちょっと苦戦してたやつらね、とかも余裕で覇王色で倒せると。え、待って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 、え、待って、え、なんでこんなところにベンベックマンがいんの。ちょっと戦ってみたいな。シャンクスの仲間だね、カゲロウ。あ、でも結構効いてるな。で、うわ、銃で叩いてくる。ちょ、いや、強いな。普通にロギア系の俺にも殴ってくるしね。ただこうやって遠くからパンチ飛ばせば倒せなくはないね。危険、いや、これもう少しなはず。あ、あと1。よーし、おー、めちゃくちゃ経験値ゲットした。あ、スモーカー。俺が激しいバトルしすぎてもう死にそうじゃん。つえー、いやー、もう結構強くなったな。あ、歌歌の実じゃん。今回オルカさんのマインピースモッドを使ってるんだけど、なんと歌いるんでね、みんなもぜひ使ってみてください。そして、あ、もうクロコダイルとかさ、余裕よ。もうさっきのあの風音の方が強かったね。よいしょー、え、来たー、大宴会宴廷、これだ、これが奥義です。さあ、待って、ルフィ見つけたんでこいつに食らわせるか。大宴会、さあ来たぞ。
で、さらにこっから大宴会エンテー。うわー、え、すごー。え、とんでもない弾飛んでったけど、あ、やば、もう30秒ぐらい技使えないじゃん。これでもね、毎回ね、貯める必要があるんだよね。この宴会から、はい、で、宴会火柱、大宴会、大宴会エンテー。あ、これルフィが2体いる。くらえ。うわー、1体倒した。だが、え、うっ、強いけど、あ、でも俺もやっぱめちゃくちゃ強くなってるな。これで終わらせる。大宴会エンテー。やー、倒したー。まあ、一応2年後のルフィだからな、倒したのは。ちょっと待って、え、海軍大将赤犬がいる。これ待って、メラメラの実だから俺かなり因縁対決じゃない。よし、倒すか。もうこいつを倒したら俺はもう最大限まで強くなれる気がする。はい、飛剣。これ入るか、マグマグの実だけど。入ってるね。なんだー、隕石飛んできた。まあ、でも攻撃が入るってことは、まあ、倒せるね。だからもう貯めるぞ。いってー、いけ、大宴会エンテー。どれぐらい入る、これ。めちゃくちゃいい感じに入ったけど、ん、あ、結構入ってる、マジ。あ、ただやばい、このあと20秒ぐらい逃げなきゃ。かかってきない。あー、でっか、やばいって、この距離。大宴会エンテー。どうだ、で、向こうも返してきたけど、これだいぶ入ってんじゃない。あー、そんなにか。いやー、マジか。今貯めてる時に狙われたな。一番強いのは分かった。もうね、ゼロ距離なんだよね。痛いが、耐えろ、くらえ。うわー、めちゃくちゃ、待って待って待って、やばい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 、もうエンチャント筋肉食っちゃって。あ、倒せる倒せる倒せる、これもういけんじゃないか。飛剣、え、行ったか、行ってない。うわー、さらにでかい拳返ってきた。これいける、飛剣、いけ。よー、マジか。わあ、海軍大将倒せた。因縁対決クリア。いや、これ、今回の賞金首倒すよりすごいことしたんじゃない俺。いや、まあ、もうね、まあ、メラメラの実見終わったな。うん、で、ちょっとね、ゴムゴムの実ゲットしたから、まあ、どうせならやっぱ、最後ゴムゴムの実食いたいよな。はい、これで、きたー。さあ、ゴムゴムの実を食べて、ちょっとギアフォースになってみた。んだけど、はい。うわー、めちゃくちゃ強いね。なんだけど、まあ、みんながよく知る、ギアフィフスは、まだ覚えてないんだよね。だから、あ、びっくりした。ギアフィフスまで覚えさせようか。いけ、すぎ、うわー、来たー。おー、ギアフィフス。ほら、この、ワノ国ルフィも、あ、すごい、ガトリングの殴り合い。あー、ニカになった。まず沈んだ。そう、あんな感じの姿に俺もなることができるんだよね。さあ、これで、行くぞ。ギア、フィフス。来たー。これで、マジで強いからね。ゴムゴムの、ガトリング。うわー、俺も水入った。いや、だが、あ、やばい、ニカバーサスニカ。やっば、俺もやるぞ、バジュラングガン。いけー、やばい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 。ゴムゴムのガトリング、よーし、ワノ国の勝者だって。さあ、これでもうすべて整ったね。最後の手配書はこいつ、10億ベリーのリモコンだ。あいつはもしかして、この手配書のやつ。よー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 、この俺がな、月明かりのリモン。ダサすぎる二つらだ。あるか？おい。あ、やんのか？見せてやるよ。俺のこの、とんでもねえ能力をな。ギアフィブス。やばい。え、体が、勝手に。お前もだと？やるか。勝負するか。どっちが最強のゴムゴムの実の使い手か。ゴムゴムの、バズーカー、ゴムゴムのバズーカー。いやー、同じことできるんだよな。痛い。ゴムゴムのガトリング、ゴムゴムのロケット、食らわせてやるよ。ゴムゴムのバジュラングガン、同じのやるか。あー、やばすぎ、アップで偽物め。これが主人公か。
どっちが主人公だろうな。勝った方だよな、ガトリング。だよな、ゴムゴムのギガント。あはは、でかくなった。だが的が増えたぜ。やめて、やめて、やばすぎやばすぎ、これも食らえ。あー、危ない。ゴムゴムのギガント来たな。さあ、お、来た、縮んじゃった。ゴムゴムのバジュランゲガン、やばすぎ、食らえ。いってガトリング。おい、よく耐えたな。やばい、そろそろ切れる。最後か、これが。ゴムゴムのロケットバジュラングガン、いけ、いけ。俺が主人公だ。やった、これで指名手配3人倒したぞ。この格好が治らなくなってしまった。あ、やばいロジャーだ。おい、もうここは協力して倒すぞ。海賊王来たから。俺ガトリング、もう一回なるぞ。来たな。バジュラングガン、ギャーリモー、スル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 、ゴムゴムのロケット。すげえ。でもね、あいつ能力者じゃないから水大丈夫なんだよ。こっち壊れちゃうじゃん、またじゃん。あー、もう一回同じやつか。俺も一緒に、いけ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 、どうだ。やばい、死んじゃう。ギャー、大丈夫か今なら。あ、水の中入っちゃった。最悪。主人公の座が取れない。出してください。やめて。体が動かない。今泳げないよ。そっちの味方につきます。裏切った。いた。海賊王には程遠いな。